こうして思考は現実になる。というお話です。テニスボールを投げれば必ず落ちてくる。お隣の庭の中に落ちてしまうかもしれないし、セブンイレブンの屋根の上に落ちてしまって、はしごを使って取りに行く羽目になるかもしれないが、落ちてくるということだけは確実だ。糸もテニスボールと同じだ。糸を送り出せば、必ずその通りに帰ってくる。有名なニュートンの運動の第三法則でも言っているように、すべての作用には同じ力の反作用があるのだ。あなたが祈りを送り出すときも、全く同じものが返ってくる。怖いという思考を送り出せば、自分を怖がらせるものを受け取ることになる。嘘をつけば、自分も嘘をつかれる。誰かを批判すれば、自分も批判される。そして愛を送れば、自分も大きな愛を受け取ることになる。祝福を送れば、自分も祝福される。自分が本当に祈っているものは、一体何なのか。それを知りたかったら、自分の周りを見てみよう。あなたの人生に、実際に存在するものが、あなたが本当に祈ったものだ。そこにあなたの本心が現れている。こうして思考は現実になる。パムグラウト著、桜田直美役、サンマーク出版。